半沢直樹。この世には二種類の金がある。人を生かす金と殺す金だ。やられたらやり返す。倍返しだ。すごいスカッとしました。予想を裏切る爽快で見たらスッキリするんじゃないかな。日曜劇場半沢直樹。部下の手柄は上司のもの。上司の失敗は部下の責任。人の価値は金には変えられない。出世、派閥、野心、陰謀渦巻く銀行という組織の中で主人公半沢直樹が奮闘するこの物語。悪徳上司に立ち向かっていく爽快なエンターテイメント。主人公半沢直樹は5億の融資失敗の責任を全て押し付けられ、お前のせいで損失したんだ。5億だぞ、5億。土下座の一つをしたまえ。銀行員として絶体絶命の窮地に立たされる。しかし彼には誰にも譲ることのできない思いがあった。俺はもっと上に行く。上に行ってやることがあるんだ。そして半沢の心に常に宿る亡き父からの教え。ロボットみたいな仕事だけはしたらあかんぞ。そして半沢の妻花。年に1回は必ず家族で海外旅行行くんですって。直樹と同期の。分かった、分かりましたよ。見習いますよ。大きい声出るんじゃない。彼女もまた団地という女社会の中で懸命に戦う夫を支える妻としての生き様。空飛ぶタイヤ、下町ロケットの直木賞作家池井戸潤の人気原作半沢シリーズが TBS 日曜劇場にて民放初のドラマ化。超豪華キャストで送る日曜劇場半沢直樹。もがき苦しみながらも最後に半沢が信じるのは、上司か部下か友か、それとも日曜の夜にふさわしい爽快エンターテインメント。日曜劇場半沢直樹初回2時間スペシャルは7月7日日曜夜9時放送。ぜひお見逃しなく。